体技を強烈に打ちつけた渡辺君5度目の防衛戦なんですよ、はい、これもし勝つと新記録ですね UW タッグです。なるほど、はい、そうですか、まあ、このベルトはもうこの人たちの母という感じしますけどね。そうですね、ちょうど丸1年なんですよ、はい、キューティー、違うわ、井上高が戦いを取ってからですね。なるほどなるほど、はい、やっぱりベルトがよく選手を育てるって言いますけど、はい、このチームはまさにそうですよね、うん、シモコ渡辺トモコの展開ピンクのニューコスチュームからトップロープを利用して渡辺トモコを色神経であります。三田がショートカットになりましたよね、はい、どうしてですか、どうしてですかね。いや時間がかかってやっとあの下田とチームらしい、ね、はい、髪の毛の長さになってきたと思ったら、うんうん、自分の好きな長さってあるんじゃないですか。そうですね、前はああいう長さですよね。あー、このフェイスクラッシュは面白い。ニュートラルコーナーに叩きつけて、そして自分のロープに飛んでのフェイスクラッシャー。南は痩せたんですけども、はい、それでも65キロあるって言ってましたね。南のベスト体重ってのはやっぱりそのぐらいのところなんですかね。67、8が時が一番良かったんじゃないですか。はい、三田はどうなんでしょう。三田は10キロ以上ないじゃないですかね。南は75、6キロあるんですね。ですね、背が高いですからね。そうですよね、まあ、ビッグマッチ向きのね人ですよね、この人も。こういった大舞台で非常に映える技の一つ一つが変わりますね、この2回と。まあ、それにしてもこの南としてもですね、まあ先生先生と言われて久しいわけで、まあ、あのタイトルであるとかですね、そういった部分にはなんか久しく縁遠かったんですけれども、ここ3年ぐらいタイトルは縁がないんですよ、はい、まあそういった意味でもそろそろですね、自己主張をしてほしいというのはですね、まあ、去年あたりかずっと言われてきてますけども、はい、これは一つチャンスといえばチャンスですよね。そうなんですけど、なんか体調もあまり良くないみたいなことを言ってたんですよ。南ですか、はい、南さんですか。あと南とすれば、この自分が選手会長でありながら今選手内がごたごたしてますよね、はい、そういうのちょっと心苦しく思っているところもあると思うんですよ。なるほど、何か手首を決めるという渋い感じを出していますけれども、ちょっと赤コーナーに引き込まれてしまったラスカ・チョーラス。篠田がバカ野郎と言いながらオープニングからボディアタックで返していったカウント2。ランニングネックブリーカー。この三田下田のチームというのは下田が7かき回して三田が3で締めるという感じですよね。7はなるほど、そうですよね、7か8やってますよね。そうですよね、下田がやっとエンジン全開になってきたか、起きるのを待ってニュートラルコーナー最上段からフライングネックブリーカーカウント2。下田のこの辺りのパターンもね、すっかりおなじみであります。さあ、フィッシャーマンズスープレックス。うまくボディを叩いて返していった南鈴鹿。さあ、両足を取って今度は逆エビか。リング中央、ラスカ・チョーラスが徐々にではありますけれども、チャンピオン。さすがに、試合の流れというのを自分の方に持っていこうといったところでしょうか。ちょっと南のローンバットルが続いています。リング中央がっちり決まってますね、これね。下田も以前のようななんかなんていうんですかね、線が細かったじゃないですか、そういうものはもうなくなりましたね、すっかり。お、今オープンに手を伸ばそうというところ、はい、いや、下田選手はもうゲームメーカーですね、うん、あー、この辺りもね、膝をマットに打ちつけていって、三田選手の方がなんかこう作戦立てて
ていう感じじゃないですかね。ないですね。どっちかというと単発の技をなんかポストですから、ね、はい、いいパスをゴールにこう ボールを入れるというね。もうバスケットでいうともう本当センターって感じですね。という感じですね。ゴール下のキングコングって感じですね。さあ肩逆エビアダメ、この辺りもシビアであります。南の体がメシンをしっかりしない逆取りしていく、そんな感じの強烈な逆エビの後にすぐにこういった展開。南の腰は大丈夫か。ちょっと粘っこい攻防になってきた。今日の来月はユーラジオ世界女子タッグ選手権試合、まあ、先日の 3WA のトーナメントではですね、惜しくもトヨタ軍団にですね、敗れてしまったわけですけれども、やはりこの三田下田あたり、そろそろ 3WA のベルトをね、もう今年あたりは完全に狙ってくるでしょう。そういった意味でもこの UWA のベルトをその前に取られてしまったのはともこもないわけですから、今日は横綱相撲で防衛を果たしたい、そんなところでしょうか。ラッシュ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 は本当に最終ともオフですからね、はい、うん、さあキサンドル、あ、もうこうなってしまっては南がコブラボーラコンヒーロー、怒った南見たいですね、たまには。いつ見ても美しいですよね。もう一発いった、正確無比であります。おっと、カウント2、やっと渡辺智子が出てきました。お、今度は逆エビ型の返しであります。満を持して登場は渡辺智子、小麦色に焼けたね褐色の肌とこの真っ白のコスチュームはなんとも対照的で、ここがため、この方がいいんじゃないですかね、渡辺智子は。水着はですね、いつも黒いの着てますよね、うん、なんとなくこれ毎日同じの着てるから頼れたようなイメージしますけどね。あっと、なんか女子レスラーって、はい、おしゃれじゃないですか、渡辺智子だけが、うん、年に1回ぐらいしか別に買えなかったりするんで、ね、そういう意味では10分経過、お、これはうまいぞ、両腕を取って、うまかったですね、はい、本当に、ね、今フックしてましたね、足を、足を、はい、投げだ、よいしょ、あーすごい、こういうのがいいんじゃないですか、やっぱ相変わらずすごいですよ、この払い腰はね、ロープに振った後のこの間がね、素晴らしくいいですね、スピードといい申し分ありません。この全日本女子プロレスのマットがですね、きしむようなそんな音がします、このあーすごい3連発、腰を突き出して、下田大丈夫か、ニュートラルコーナー、オートドプローブに登って何があるんでしょうか、おお、これは似合う、豪快ヒップドロップ、自分の体をうまく使ってますよね。いや、今、渡辺智子が使ってる全ての技の中で一番渡辺らしいんで、そうですね、強烈でしたね、今ね、これはなんかランニングボディシダースみたいな感じで決まりましたけれども、うまくそこは体を預けた、やっとラスカトーラスの三田が登場、あーっと輝いた輝いた、